用意どんでやっても違うし、違います。上り、はい。多分クロスカブと一緒ですよね、エンジン。一緒です。うんうん。ドライバーのトンネルだってザーっていかれちゃうし全然違うんですよね。そうですね。ギアが違うしね。はい、3速と4速の違いがあるから、ね。株同じ92台とクロスカブで行ってるんですけど、わあ、すごいですね。